ァースト、セカンド岡田、サード西戸、ショート匠。キャッチャー堀内、ライトはファースト岡田、セカンド川内、サード田中、ショート岡。6番ショート岡、ショート岡、このターン
하나.
何
背番号19以上に変わります。高田選手、ホームランでございます。高田選手のホームランは今大会第6号ホームランでございます。
選手の交代をお知らせいたします。ピッチャーの松田に代わりまして小野、ピッチャー小野、吉備国際大学背番号56伊沢に代わります。厳しくここを攻めて向かっていけ向かっていけ谷
ブルーサイレンスの試合をご覧いただきましたように7対2をもちまして JFE 西日本の勝利でございます。お知らせいたします。こちらのモールサンターに対 JFE 西日本の決勝戦試合開始予定時刻は3時35分です。繰り返しお知らせいたします。